これは昨日午前10時ごろ、札幌市で撮影されたドライブレコーダーの映像です。見通しのいい直線道路、左車線を走っているのはトラック。するとコロコロと転がっていくタイヤ。突然トラックのタイヤが外れたのです。タイヤは反対車線を走る車と衝突。幸い怪我人はいませんでした。警察によりますと、トラックの運転手は走行中にガタガタと異音がして、その後タイヤが脱落したと話しているということで、警察はタイヤが脱落した原因を調べています。